さんこんにちは。レック専任講師の高田たまみと申します。弁理士をやっております。私は名古屋市内で特許事務所を経営しておりまして、レックの専任講師は今年度より担当させていただいております。初学者と呼ばれる方ですね、初めて弁理士の勉強をしてみようっていう思われて勉強なさる方、1年合格ベーシックコースを今年度より担当させていただいております。よろしくお願いいたします。弁理士という仕事、それから弁理士の資格についても興味を持っていただいて、今日いらしていただいてとても嬉しく思っています。今日は弁理士の魅力と学習法というテーマでお話をさせていただきます。そうですね、まず弁理士試験のことについて概要を説明したいと思います。パンフレットお手元にあると思いますが、パンフレットは22ページ23ページをお分けいただいて、で別途お配りしております資料手元にあるかと思いますが、そちらと合わせてご覧いただければと思います。まず弁理士試験ですが、弁理士は知的財産権の専門家と呼ばれる職業になりますので、弁理士試験の内容も知的財産に関する法律について出題がされます。試験の範囲ですが、特許法、実用新案法、医商法、商標法、不正競争防止法、著作権法が国内の法律での試験の範囲となります。特許法はご存知かと思いますが、発明を保護して利用を図る、そういう法律になります。実用新案法は発明よりももうちょっと何て言うんですかね、小発明と呼ばれるような公案ですね、物品の形状等に関わる公案についての保護と利用を図る法律になります。それから衣装法ですが、衣装というのはデザインという意味ですので、デザインについての保護と利用を図る法律、それが衣装法ということになります。衣装法につきましては、画像についてのデザインですとか、内装のデザインですね、そういったところにも保護の範囲が近年広がりましたので、今すごく注目すべき法律だと言えます。それから商標法ですが、これは皆さんも生活の中でよく触れることがあると思うんですけれども、いろんな会社のロゴだったり商品のマークだったり、そういう商標ですね、それの保護と利用を図り、で協業秩序の維持も図っていく、そういう法律について勉強していくことになります。不正競争防止法、著作権法については、そうですね、不正競争防止法は一定の行為を不正競争行為というふうに定義をしまして、そういった行為をしないようにということで協業秩序を図っていく法律になります。で著作権法は皆さん本当よく身近でよく触れることもあるかと思いますが、例えば漫画だったり、音楽だったり、そういったものについて著作権がありますので、それを保護していく法律になります。弁理士試験の特徴としましては、こういった国内の法律に加えまして、知的財産に関する諸外国との取り決め、条約ですね、これも試験範囲に入っているというのが一つの大きな特徴となっています。お手元の資料には条約といったところに、パリ条約、PCT、トリップス協定、ジュネーブ改正協定、マドプロというふうに書かせていただいております。これらの、各種の国際的な取り決めについても試験範囲ということになっていくので、これについても勉強していくことになります。で弁理士試験ですが、一次試験、二次試験、三次試験と段階を踏んで行われます。一次試験は単答式試験と呼ばれる試験です。で二次試験は論文式試験、三次試験は口述試験と呼ばれるものです。単答式試験は、五子択一のマークシート式の試験となっています。一
5つあるうちの正しいものはどれか、誤っているものはどれかというふうに選んでいって、マークシートにを塗りつぶして提出するといった形式なのですが、単純な5択の問題だけではなくて、この中に正しいものはいくつありますかとか、間違っているものはいくつありますかといった問題も出ますので、ちょっと難易度が高いものとなっています。一次試験の実施の時期ですが、5月20日前後の日曜日に行われます。例年12時半から16時の 3.5 時間ですね、ちょっと長い時間にわたって行われる試験ということになります。会場は東京、大阪、仙台、名古屋、福岡で例年開催されておりますので、この地域の方は名古屋で受験することができますので、比較的気軽に受けられる試験かなというふうに考えます。出題されるのは全部で60問となります。で、特許法と実用新案法合わせて20問、衣装法で10問、商標法で10問、で条約で10問、で著作権法と不正競争防止法を合わせて10問という内訳になっています。で合格基準点がありまして、これは満点に対して 65% 絶対評価でということになっています。で近年は、この点数ですけれども39点といったところで比較的安定して推移しております。ですので、皆さんこの一次試験では39点以上取るというところをまず目標にして勉強していく必要があります。マークシート式の試験ですので、こちらはレック の答案の練習で使うマークシートなんですが、本番も同様の形で、五子択一で塗りつぶして提出するといったそういう形式になっています。はい。それから科目ごとに先ほど内訳をお話ししましたが、その科目ごとに 40% の足切りのラインが設けられているというのも特徴になっています。ですので各科目まんべんなく点数を取る、特にとても苦手な科目というのを作らないように、穴を作らないように、そういった勉強をしていくのがとても重要になります。はい。で特許法、実用新案法、衣装法、商標法については、これは国内の、知的財産権についての法律というところで、こちら二次試験の試験の範囲にもなる法律でもありますから、こちらについては本当にしっかり勉強をしていただいて、この特許法、実用新案法、衣装法、商標法のところで、そうですね、8割以上の点を取っていくっていうところをまず一つ目標にして勉強していただきたいなと考えています。特許法、実用新案法、衣装法、商標法で、内訳40問ということになりますから、8割ということですので、ここで32点をなんとか確保したいといったそういう目安になります。条約と、著作権法、不正競争防止法については、こちらで内訳の20問になりますので、こちらについては、なんとか6割程度取っていければというふうに考えています。で20問のうち6割ということですので12点ということになります。ですので合計すると44点といったところになります。なんていうんですかね、ギリギリ合格しようっていうふうにして勉強すると、なかなかそのギリギリ滑り込めないといった場面が出てきてしまいますので、一応目標としては、その特許法、実用新案法、衣装法、商標法のところで32点で、条約と著作権及び不正競争防止法のところで12点、合計で44点といったところを目指して勉強するのがいいのではないかなというふうに考えています。で、この試験の範囲ですけれども、法律の範囲もとても多いので、なかなか勉強するのが大変ではあります。ただこの後二次試験の内容についても説明するのですが、二次試験の方は、試験範囲が特許法、実用新案法と衣装法、商標法といったところが試験範囲になります。条約については、これらの4つの法律の中にちょっと織り
混ぜて出てくる形にはなりますが、著作権法、不正競争防止法については二次試験の論文試験の試験範囲にはなってきません。ということは一次試験になるべく早く受かって二次試験に駒を進めるというのが大切になってくるのかなといったところになります。はい。で、この一次試験ですが、1回合格しますとその後2年は、試験その一次試験については免除ということになります。ですので一次試験に受かれば二次試験以降の試験に進むことができるのですが、1回合格すると免除になるということがありますので、やはりまずはこの一次試験に頑張って合格するというところが、勉強のまずは第一の、それから最大の目標になってくるといったところになります。はい。一次試験の合格率ですが、今年度ですね、令和4年度の試験については 10.3% でした。で、昨年度は 11.3% で、その前の令和2年度が 18.2% といったところで、最近ちょっと合格率が下がってきているところがありまして、その意味でもまずは一次試験しっかり勉強して法律の知識をしっかりつけて、合格するといったところがこの試験対策としての要になってきます。はい。で、一次試験に合格しますと二次試験に駒を進めることができます。二次試験は、論文式試験となります。論文式という名前がついています通りで、実際に論文を書いて提出して、採点してもらうというそういう試験になります。はい。で、論文式試験の範囲ですけれども、試験範囲は先ほども少しお話ししましたが、特許法、実用新案法、それから一商法、商標法というのが試験の範囲になってきます。それが必須科目の試験の、試験範囲ということになります。必須科目の、試験の時期ですが、毎年7月第1週の日曜日に開催されるようになっています。年によっては6月の最後の日曜日になる場合もありますが、その7月の一番頭のところですね、そこの前後の日曜日といったところになります。試験の会場は東京か大阪になりますので、名古屋ではちょっと試験を受けることができませんので、そうですね、試験の願書を提出するときに大阪か東京かを選んで願書を提出していただくという形になります。試験の時間ですが、特許法と実用新案法合わせてまず2時間の試験があります。これが午前に行われます。10時から12時までの2時間で、論文を2通書くという試験になります。で、午後になって、まず一商法の試験がありまして、こちらは 1.5 時間で1通の論文を書きます。で、休憩を挟みまして 1.5 時間またありまして、商標法の試験があります。商標法も 1.5 時間で1通の答案を提出するという内容になります。その論文なのですが、こちらがレックの答案の練習の時に使っている、回答用紙になります。この A4 サイズで1、2、3、4と4ページ論文を書いて提出することになります。そうですね、1ページ20行書いてそれを4ページ分書くといったのが目安となります。回答の内容によっては丸々4ページ全部埋める必要がない場合もありますが、一商法商標法の問題については、試験の時間が少し長いことがあります、長いこともありますので、この4ページ分びっしり答案を埋めていく、答案用紙を埋めていくといった形になります。はい。で、この論文試験ですが、この1問あたり54点というのが合格ラインというふうに決まっています。この54点というのは相対評価となります。
なんていうんですかね、偏差値のようなものだと考えていただければいいかなと思います。論文って日本語で文章を書いていきますので、書き方っていうのも人によって様々ということになりますし、採点するのも試験官の方が読んで採点するということになりますので、そこで採点にばらつきがないように全体的に評価をして最終的な点数を決めるというところになりますので、そういった意味で相対評価で54点が合格ラインといったところになります。で、この論文式試験についてはこちらについても足切りのラインというのが各科目定められています。各科目で47点未満の点を1科目でも取ってしまうと、その年は足切りとなってしまって不合格ということになります。ですので、こちらにつきましても科目によって得意不得意の差、特に不得意な科目、特に不得意な科目っていうのを作ってしまわないようにする勉強が必要となってきます。苦手科目を作らないような勉強をするためには、なんていうんですかね、その法律で定められている制度の内容を例えば会社の同僚だとか、その法律の制度を詳しく知らない人を相手に口で説明して分かってもらえるような、そういうレベルで知識を身につけて、でそれを答案に反映させられるような知識の整理をしていく必要があります。でそういった勉強をレックの講座で進めていくということになります。はい、必修科目について今お話ししました。必修科目の合格率ですが、令和4年度今年度では、26.3% でした。で昨年度令和3年度は 25.1%、 その前の令和2年度は 25% といったところで、25% 前後のところでこちらは安定しているといったところになります。4人に1人受けた人の4人に1人合格できるといった、そういう試験になります。で論文式試験につきましては、この必修科目のほかに選択科目もあります。選択科目については、必修科目の試験があったあと3週間くらい後ですね、にこちらも東京か大阪か会場を選んで、受験するということになります。選択科目につきましては、理系の修士以上の学歴をお持ちの方だとか、その他情報系の資格だとか各種の、資格ですね、そういうのをお持ちの方は免除になる、免除を受けることもできますので、免除を受ける資格があるかどうかということのについてまたご質問いただければお答えいたします。免除選択科目の選択試験、選択科目の試験について免除を受けられるのであれば、そこはとてもアドバンテージになりますので、そういった資格などお持ちかどうか、試験受ける、試験の勉強を始める際には一度皆自分のこれまでの経歴を見直してご検討いただけるといいかなと思います。で論文式試験も、1回合格しますと、その後2年間は、免除ということになります。で、二次試験に、合格することができましたら、三次試験に駒を進めることができるということになります。三次試験は、口述試験、口頭で聞かれて口頭で答えるという面接形式の試験になります。こちらの試験の時期は10月中旬ですね。近年は2日間にわたって行われます。会場は東京になります。はい、東京の1か所となりますので、この地域から受験する方は、全泊して試験に臨む方が多くなるかなというふうに思います。口述試験については、科目は特許法実用新案法について一科目、それから意匠法、商標法、それぞれについてといったところで、10分程度の面接形式での試験を受けることになります。でこちらについては A、B、C の、3つの評価がつきます。
A 評価っていうのは本当文句なしといった感じで、その高等試験問われたことについてしっかり答えられ、スムーズに答えられたら A 評価がつくということになります。で B 評価っていうのは途中でちょっと戸惑ってしまったり疲れてしまったりっていう場合があるかもしれないんですけれども、その条文などを確認してなんとか最後までたどり着けたら、それは B 評価ということになります。で C 評価、これは残念ながらちょっと不合格といったところ、その科目は不合格といった評価になってしまう評価なんですけれども、試験官の方で準備している問題を最後までたどり着けなかった場合が C 評価ということになります。で、この三次試験につきましては、C 評価が2科目以上ついてしまうと、その年は不合格ということになってしまいます。はい。で、この三次試験ですが、合格率が今年度は 96.4% で、昨年度は 90.2%、 その前の令和2年度は 98.6% といったところで、 90% 以上の方が間違いなくは合格できるといった試験にはなっています。ただ一次試験二次試験を突破してきた方たちが集まってといった試験ということになりますので、試験の内容としてはやっぱり一番レベルの高い方が受けるといった内容になることと、あとやっぱりその口頭で聞かれて口頭で答えるといったところになりますので、とても緊張もしますので、合格率が高いからといって油断ができるしか試験ではないなというふうに考えています。で私が担当しています、来年度も担当します1年合格ベーシックコースでは、この一次試験の対策と二次試験の対策を中心に進めていくコースとなっています。で、三次試験の対策につきましては、二次試験合格の後に改めて、対策をしていくといったところになります。でこの1次試験2次試験3次試験見事突破するとめでたく、弁理士に試験全部合格ということになります。最終合格率は今年度は 6.1% でした。で昨年度令和3年度は 6.1%、その前の令和2年度は 9.7% といったところで、やはり結構難関試験と呼ばれる試験の範疇に入ってくるのかなといったところになります。はい。で、ここまででお話ししてきましたように弁理士試験、これは本当法律の試験といったところになります。知的財産に関する法律、それについて出題されますので、法律の勉強をしていくことになります。で、皆さん法律の勉強ってあまりしたことがない方が多いんじゃないかなって思います。法学部とかをね出ていらっしゃる方はすごく勉強してると思うんですけれど、そうではない人だとあまり勉強したことないですよね。で私自身も大学は工学部でしたので、理系の学部ということもありましたから、法律の勉強っていうのは本当一コマ二コマくらい教養課程で勉強したくらいで、ほとんど勉強したことはありませんでした。でなので法律の知識ほとんどないけれど弁理士試験目指して大丈夫かなっていうふうな気持ちになる方もあるかもしれませんけれども、私の弁理士っていうのはその特許に関する仕事をしている方が目指される場合が多いということもありまして、理系のバックボーンを持つ方が目指すことが多いんですね。なので大抵の方がもう8割以上の方が法律の勉強ってちゃんとしたことがないという方が多い中で勉強をして皆さん受かっていくという試験になりますので、法律知識がゼロだから躊躇するということはなくてもいいのかなというふうに思います。その点を一緒に勉強していければというふうに思っています。ただお話ししましたように試験の範囲が結構広いんですね。特許法、実用新案法、意匠法、商標法で、不正競争防止法、著作権法、それから条約についても勉強していくということになりますので、独学でこれ法律を一条一条勉強していくっていうのはなかなか大変なことになります。そこでレックでは
どういう勉強の仕方を進めていくかといったところについても紹介したいと思います。お手元のパンフレットの30ページ31ページの見開きのところをお開けいただけますか。はい、そうですね、レックでは、3回転学習法という勉強の仕方を取り入れています。1回だけ法律のことを勉強してもなかなかすぐに理解できないですし、1回聞いただけで全部理解できて定着できるんだったらみんな弁理士試験に受かっているはずですよね。そんなことありませんので、レックではこう3回に分けて知識を繰り返しちょっと視点を変えて3回繰り返し勉強をして無理なく無駄なく定着を図るといったカリキュラムをとっています。どういった3回転かといいますと、まず1回転目が入門講座と呼ばれる講座を準備しています。こちらは本当知識の根っこの部分を作る、そういう勉強をしていく講座になります。試験範囲となるその知的財産法と呼ばれる法律ですね、これを概観して俯瞰して基本事項それから原則などを、まずは広く浅く学んでこう体系をつかむといったそういう勉強の仕方をしていくことになります。ここで知識のベースをしっかり作るというわけですね。はい、で入門講座の次に、論文基礎力完成講座という講座を設けています。こちらで、二次試験の対策の勉強をまずするということにしています。論文式の試験は先ほどお話ししましたように、実際に自分の手で論文を書いて提出していくということになりますので、法律の中の体系といいますか、どこにどういう条文がある、それぞれの条文がどういうことを規定しているっていうことを全部掴んでいないとなかなか論文で書くことができないんですね。なのでここでまず先に論文の対策の勉強をするといったところで、このなんていうんですかね、幹を太くするといったイメージですかね。このまず入門講座で作った根っこのところから上がってくる幹の部分、ここをしっかり立てて法律の全体的なところを自分の、文章で表せるようにする、そういう勉強を、進めることになります。で、そうですね、入門講座に引き続いて論文試験の勉強をしますので、入門講座でまず広く浅く学んだ知識をこう立体的につないでいくというんですかね、そういう勉強をしていきますので、ここでこう断片的になっていた知識をこうギュッと集めて体系的にしていくことができます。それから、論文式試験の前にはもちろん担当式試験ありますが、そちらでも使う知識をこの論文基礎力完成講座でも勉強していきます。同じ法律についての試験ですから、どちらもその法律の考えっていうのは通じていますので、特に論文だけに特化した知識をつけるとかということではなく、本当に広くこう法律を見渡して自分の幹となる部分をしっかり作るという、そういうイメージですね、そういうイメージの勉強をしていけたらというふうに思っています。で、その2回転目の論文基礎力完成講座の、と並行してという形にはなりますが、3回転目こちらで担当基礎力完成講座という講座がを設けています。こちらが一次試験の担当試験の対策を主に行っていく講座ということになります。法律特許法で言いますと200条くらいあるんですね。とても条文の数が多くて、
勉強していくの大変なんですけれども、担当基礎力完成講座ではこれを一条一条全部の条文を見ていく勉強をします。なのでこの2回転目の勉強でこうしっかり作った幹にこう枝葉を茂らせて葉っぱもたくさん作ってといったところ、条文の一条一条の細かいところまで見ていって知識を増やして定着させていく、そんなイメージの勉強を進めていくのが担当基礎力完成講座ということになります。はい、で2回転目のところでこの幹となる部分をしっかり作った上でこの担当対策をしていく、葉っぱを茂らせていくという勉強をしていきますので、その意味でもこの2回転目論文の勉強をまずやって並行して担当の勉強をしていくといったところも非常に効率的になっているなというふうに私も教えていて実感しているカリキュラムとなっています。それから最初に皆さんが受ける試験は一次試験ということになりますので、この最後のところに担当基礎力完成講座を持ってくることによって担当の勉強をしてそのまま担当試験に臨んでいくといったところにもなりますので、そのタイムスケジュール的にもとても効率がいいかなというふうに本当教えていても感じています。はい、でこの実際の試験対策についてなんですけれども、担当試験についてですが、条文集ですね、持ち込みは不可の試験ということになります。ですので法律の知識を自分の中に全部入れて試験に臨む必要があります。そういう試験になります。はい、で担当対策としましては、まず特許法の勉強を最初にやって、その他の法律のベースとなる知識についてもしっかり固めるといった勉強をします。特許法の他に医商法、商標法、実用新案法、医商法、商標法とあるのですが、それらの法律では特許法の条文を順用したり読み替えて使っていたりっていうものがありますので、まず特許法について深く知識を深めまして、その後に実用新案法、医商法、商標法と順番に勉強していくことになります。はい、で担当式試験ですが、近年本当ちょっと難易度が上がっておりまして、なかなかなんていうんですかね、過去問を皆さんその知識の定着ができているかを確認するために過去問の演習をしたりすると思うのですが、過去問と全く同じ問題っていうのはなかなか出づらいなというところになっています。ですので過去問にあまり頼りすぎらず、やっぱり一番大事となるのは条文の知識になりますので、そこ条文の力をしっかりつけるといったところを主眼にして私の講座は講義を進めて いきたいと考えています。はい、でこの担当試験の対策をしっかりすることでその条文の細かい知識も身につきますから、そのまま論文試験の対策にも生かしていければなということも考えて、講義は進めていきます。はい、でそれから論文試験なんですけれども、こちらの試験については試験会場で条文集が貸与されます。なので条文集を見ながら論文を書くことができるということにはなります。ただその試験の時間っていうのも特許法でいうと1時間で1通の論文を書かないといけないですし、医商法、商標法は 1.5 時間とちょっと時間は長いんですが、それでもその時間内でこの A4 サイズで4ページにわたる論文を書いていかないといけないということになりますので、やっぱりここも条文の知識がしっかりついていないと、もうつどつど条文を全部確認してっていうことにしていますとちょっと書く時間がなくなってしまうということもありますから、やっぱりここは条文の知識をしっかり自分の中に入れた上で、それを確認するために条文を見るといったスタンスですね。そういう感じで試験に臨んでいただくことになります。で論文の答案を書くんですけれども、文章のうまい下手っていうのはあまり関係ありません。
必要な条文だとか法律の解釈についてしっかり述べていければちゃんと採点していただけますので、特に理系のバックボーンの方ですと国語とかあまり得意じゃなくて作文もあんまり書いたことないし苦手だしという方いらっしゃるんですけれども、そのあたりはあまり悩まなくても大丈夫かと思います。はい、論文の試験ですので答案を文章で書いていくんですが、いきなり文章で書いていくことってなかなか難しいんですよね。なのでその文章を書く前にどういうことを書いたらいいかっていうのをその出題された問題の内容に合わせてまずは検討するのですね。でそれを答案構成っていうふうに呼んでいますが、そこの答案構成をいかにやったらうまくやれるかといったところを皆さんに教えていく、そういう講座に、論文基礎力完成講座はしてい、きます。はい、であとはそうですね、お手持ちお配りした資料の方にもちょっと書いたんですけれども、弁理士試験に合格する方の勉強時間っていうのはトータルで1500時間から2000時間というふうに言われています。やっぱりちょっと法律条文もたくさんありますし知識をしっかり身につけていかないといったことがありますので、やっぱりちょっと勉強はそうですね、ある程度量も必要になってくるといったところにはなりますが、このあたりもレックの講座を利用してなるべく楽しく勉強を続けていけるようにしていけたらなというふうに考えて、その都度講義の中でもいろいろ勉強の仕方だったりあとはその都度のなんていうんですかね、トピックスというかそういったところも紹介しながら講義はやっていきます。でまあ、その講義の実際のところなのですが、お配りした資料の4番目のところで高田流というふうに書かせていただいております。その高田流というほどのものではなくて、割とオーソドックスに条文中心の知識を高める、そういう勉強をしていけたらいいなというふうに思っているのですが、なかなかその条文を読んでいくということをするのもどこが重要なところでどう読んでいけばいいっていうのがわからないというところが多いと思いますので、ここはマーカーですね、マーカーペン を色分けして可視化して法律に書いてある内容ですね、そこを意識していける、そういう勉強を進めやすくする工夫をしていきたいというふうに思っています。ですのでテキスト類ですとか、あと条文ですね、そちらについては後で復習をしやすいようにという観点も込めまして、色分けをして知識の定着を図っていけるような、そういう勉強を進めていきたいと思います。あと問題を実際に解くときですね、担当式試験の問題でも論文式試験の問題でもですが、いろんな場面が想定されて出題がされるんですね。甲さんがこういう出願をしました、でその後に乙さんという別の人がこういう出願をしました、この出願の関係はどうなりますかといった問題が出るのですが、そのあたりがたくさん問題が出るとなんかその問題の把握が難しくなってしまったりということがありますので、そういったところも問題の大把握をしやすくできるようなマーカーの使い方といったところも講義の中では紹介していきます。はい、そうですね、でこの入門のカリキュラムなのですが、今年度の令和4年度の弁理士試験、いわゆる一発合格という方ですね、初めて試験を受けて1次試験、2次試験、3次試験全部突破できたという方ですけれども、そういう方が今年度は27名いらっしゃったそうです。でその中 のなんと20名がこのレックの1年目のこの講座を勉強した方だといったところになります。ですので私も今年度この1年合格ベーシックコースの講義をやっているんですが、この講義本当この1年目のこの講義の内容で本当に
試験に受かるために必要な情報全部入っているなっていうふうにすごく思いながら、それをいかに全部効率よく伝えていけるのかなっていうところに心を砕いて講義をしています。で、実際に20名の方がそういったレックの1年目の講座出身の方で合格といったことですから、皆さんも本当レックのこの1年目のこの講座ですねを信頼していただいて、一緒に勉強していっていただければ必ず合格の道は見えてくると思います。本当もし弁理士試験ちょっとチャレンジしてみようかなと思われたなら、ぜひ一緒に勉強、私もできる限りのお手伝いしていきますので、一緒に楽しく勉強していければいいなというふうに思っています。で最後ですけれど、このパンフレットのちょっと戻りますが10ページ11ページのあたりお分けいただけますか。はい、広がる弁理士といったところで、弁理士がどういうフィールドで活躍しているのかといったところの紹介があります。私自身はここでいう一番のところの特許事務所で働くっていう一番オーソドックスなタイプの弁理士をやっているんですけれども、ここに書かれているように企業の知財部ならではの仕事というのもたくさんありますし、語学が得意な方はその語学力を生かして、その知的財産権の知識と合わせてですね、相乗させて海外相手の仕事といったところもやっている方もすごくたくさん知っています。あと最近は大学ですね、大学に勤めて、そこで大学と企業さんとの共同研究だったり、そういったもののところの権利化だったりその知財の活用というんですかね、そういったところをやっている弁理士もたくさん増えてきてまして、私の友人にもそういう方が何人かいらっしゃいます。ですので弁理士試験に合格して弁理士になれたらすごく活躍できるフィールドが広がりますので、それは本当に間違いないですし、それだけ選択肢が、人生の選択肢が増えるということになりますから、とても生きる力が湧いてくるというんですかね、毎日がすごく楽しくなると思います。私みたいなオーソドックスなタイプの弁理士の仕事をしていても、やっぱり仕事はとても楽しいです。弁理士の仕事っていうのは他の修行とちょっと違うところは、権利を最初から新たに作っていくといったところがすごく特徴的だと思うんですね。こういう特許を取りたい、こういう意匠権を取りたい、こういう商標について権利を取りたいっていう、そういう希望があって、でそこに向けてどうやったらそういう権利がうまく取れるかっていったところをやっていく仕事ですので、非常にやりがいありますし、うまく権利化できた時はお客様にもとても喜んでいただけますので、本当にやりがいがあります。でそういったお仕事をする仲間が本当に増えると私もとても嬉しいので、皆さんに弁理士ぜひ目指していただいて、で弁理士になっていただいて一緒にお仕事できる日が来るのを本当に楽しみにしています。はい、ぜひもし勉強なさるなら一緒に、私と一緒に頑張って勉強してみましょう。はい、以上となります。ありがとうございました。